はい、YouTube 皆さんこんにちは、アニマルランドにようこそ。今までね、いろんなチェーンリング試してきましたね。今はこのアルテグラの 52-36 かな、はい、のまあ豪客仕様的な感じのやつですけど、でかいやつがついてます。はいね、珍しいでしょはい、なぜこれがついてるかというと、今回はね、豪客の方におすすめのものを用意してあります、ね、豪客の方もしくはね、この52を使っているんで使えなかったっていう方ね、用意していますよ。杉野さんの製品です。今までね、こうサイクロイドのシングルとかね、サイクロイドね、いろんなタイプをこう紹介してきましたけどね、今回はなんとこの2つ。はい、なんだと思います？まあもちろんね、サイクロイドなんですけど、サイクロイドの、こちらがスーパーヒルクライムの 36T です。豪客の方向けのサイクロイドです。で、もう少し小さいタイプのサイクロイド、これもね、52の、アウターに合うタイプです、ね、アウターに合うタイプとか言っていますけどしょうがないねはい、この2つ。はい、ね、こっちがね、33なんですよ。 33T 珍しいでしょ。で、こっちが 36T ね。フロントのね、チェーンリングで36とか33ってすごい珍しいサイズですよね。これね、2021年発売なんですよ。なんでこれは試作機というかね、ここちょっとね、加工した跡とかついてますけど、試作機みたいなもんです。で、これのデビューを、しようと思います。まずはね、取り付けと、あとチェーンの具合ね、本当に52に合ってるのかどうかというのをやってみようと思います、ね、ではちょっとね、取り付けしてみようと思います。まずはね、このこいつ外して、外した状態でこんな感じっていうのをちょっとやってみようと思います。はい、では始めます。はい、今ね、外してきました。そしてね、36の方のサイクロイドをもう装着しています。はい、でこの状態でね、まあ、チェーンの相性っていうんですか、チェーンリングの相性がいいかどうかっていうのをこのチェーンでね、試してみようと思います。前のね、動画見られた方、多分ね、メーカー非推奨の、チェーンリングの組み合わせをすると、うまく動かないというやつね、見てると思いますけどね、こう今ここにね、ちょっと、出てると思うんで、そこからリンク辿って見てみてください。はい、ではね、それと同じ要領でやっていきます。ここで引っかかって入り込む感じですね。こういう感じ、少しちょっとずれてる感じかな、けどほぼ入ってるっぽいね。入ってるか、うん、こんな感じで、今見えます？ここからアウターにチェンジするときにここに引っかかりますよね。で、このままピューと変わっていく感じ。はい、ちょっと他の場所でも見てみましょう。この場所、あ、はい、いい感じですね。こういう感じ、引っかかってここでシューと入っていきます。はい、他の場所も見てみましょうか。はい、だいたいいい感じかな。だいたい微妙にずれてる感じはしなくもないけど、ほぼほぼいいかな。はい、じゃあ次、ここ、あ、いい感じですね、うん、はい、こんな感じでね、チェンジするときにいい感じで入っていきます。前にね、非推奨の組み合わせでやったときはうまく噛み合いませんでしたけど、こういう推奨の、タイプの場合はしっかりうまい具合にチェーンが噛み合います。ではね、ちょっとこちらの
33の方でも試してみようと思います。はい、装着できました。こんな感じです。見た目もね、こういう感じでかっこいいでしょう、ね、やっぱ赤は映えますよね。でさらにね、このこう楕円率の違いね、なんかすごい感じがします。これ豪脚仕様なんですけど、本当にヒルクライムに特化するというか、ヒルクライム苦手の方になるのかな、こういう形になってくるとね、こう踏むところでしっかり効かせるみたいな、もうなんか緩急バッチリ効かせるぜみたいなね、そういう形をしてます。はい、じゃあこれもね見ていきましょう。あ、合いますね。いい感じで合います。ここいい感じで合いますよ。あ、これもいいですね。いい感じ。はい、じゃあ次行ってみましょう。ここは、微妙に合わないですね。ここは合わないですね。はい。はい、これの場合、33の場合は2箇所、合いました。はい、そんな感じです。今回はねローラー台あるんで、それでもちょっと試してみようと思います。はい、問題なくね装着できました。はい、操作の方もバッチリです。はい、大丈夫ですね。はい、なかなかいいですよ。これでそうね、今からスマートローラーに取り付けてちょっと、パワーをかけて、状態を見てみましょうね。はい、ではですね、ちょっとパワーをかけていってみましょう。さあ、間もなくね、ワトピアの、ヒルクライムコースに入ります、ね、ここでちょっとチェックをしてみようと思います、ね、このゲートをくぐるとヒルクライムコースですが、ちょっとね、しばらくねストレートが続きます。なんで今アウターにしてあります。ここでね、ちょっとアウターとインナーのチェンジの感じを見てみましょうか。はい、アウターに移します。お、すごいスパッとですね、スパッですね。はいはい、あ、今はちょっと引っかかった感ありますけどね、ちょっとゆっくりめで上げてみましょうか。引っかかったところからスカッと入る感じが、おお、かかって、あ、入りますね。はい、そーっと今持ってってます。で、一気に持っていくとこういう感じですね。はい。スパスパッと感じですね。いい感じです。はい、ぼちぼち坂に入りますかね。はい、ここから坂に入ります。はい、坂入りましたね。上がってます。もう 8% です。じゃあね、インナーですね今。はいはい、ダンシング 9% なんで、もうダンシングしてみましょう。はい、こんな感じ。すごいね、この200ワットぐらいのキープが楽ですね。
めでキューデンス上げていきます。うん、やっぱりあのこれぐらいのワット数でキープするの楽ですね。あの上支点と下支点がスッと通ってってくれる感じがあります。この部分ね、ここでグーッと重たくなってスッと軽くなります。グーッと重くなってスッと軽くなります。回しててそれを感じることができますね。これちょっと手でやってみましょうか。手だとね、やっぱりこうワット数上げるのって大変ですね。手と足の力の違いっていうのが分かりますよ、これ。けどやっぱりここの部分はスッと流れますよね。で、上上げるときと下上げるときは硬いここはスッと流れます。結構グーッときて、結構引き上げるところとは結構大変ですね。こんな感じ。やっぱ足でやると回せますよね。足と手って本当に力の強さが全然違いますね。回す走り、こう今回してる感じの走りで、そうですね、経電90ぐらいでいきますか。はい、今回してる感じの走りです。で、踏む走りに変えます。踏む走りにしても結構いい感じで伝わる感じはしますね。今度はね、インナーのチェンリングが少々大きいんで、動画の中に、多分チェーンが映ってないと思います。チェンリングの先も映ってないと思います、ね、そういう状態ではあります。はい、ですが、このね、踏んでる感、見てもらおうかなと思います。はい、今軽めでね、回してます。 10% の坂道に上がってる感じです。少しずつちょっと重たくしていきますね。はい、点数上げていきます。はいはい、だいぶ重たくなってきました。すごいね、楕円率が低いんで、結構回せる方にはこっちの方が合うかもしれないですね。この辺は好みもあると思いますよ。
ちょっと見てみましょう。はい、変えます、展示します。はい、スパッといきますね。スパッいい感じですね。おー、いい感じ。おー、いい感じですね。ちょっとゆっくりめでいきますよ。あ、さっとかかりますね。ガラガラガラってないですね。おー、スパッとかかるね、やっぱり。すごい。ぴったり。52T にぴったり合うみたいですね。いい感じでチェンジできます。多分ね、もう知っているって方きっとたくさんいらっしゃると思います。このチェーンリングの特徴ね、わかります？普通はね、まっすぐピーンと刃が立ってるんですけど、斜めに、要は回転方向がこうなんですけど、回転方向の後ろに向かってこう刃が立ってますよね。これなぜかというと、こう奥までこうやって刺さってたチェーンがヒュッと浮いてきます。これね、わかる？ヒュッと浮いてくるでしょ。ヒュッと奥まで刺さって、このね、隙間がなかったのにヒュッと浮いて、隙間見えますよね、これね、隙間が出て、はい、こういう動きがあります。これで踏み込みが強いところは半径が広くなって、パワーをさらに伝達できるようになるっていう仕組みになってます。はい、これはね、こちらのタイプも、36T のタイプも両方こういった機能を持ってますね。機能的なチェンリングですね。すごいですよね。はい、いかがでしたでしょうか。今回紹介したね、この杉野のチェーンリングなんですけど、装着、両方装着して、動きの方ちょっと見てみました。このね、楕円がきつい方ときつくない方、まあ、この2つね、かなり性格が違います。今ね、この回しているこちらの、楕円率が低い方の 36T の方ですね、こちらはですね、結構深淵に近い感じで、だからそうね、特に回せる方、普通のギアでもこう回すことが結構できる方には、こちらの方が向いてるかもしれないですね。僕はね、こちらの楕円率が低いやつの方がちょっと面白いかなっていうふうに感じてます。はい、でこちらね、こちらはもうまだね、回転の方が、うまくできない方っていうのは、もうもちろんこちらの方がいいと思います。で、あと、走り方が踏み込むタイプの方、こう、ぐっと踏んで走るタイプの方っていうのは、こちらの楕円チェーンリングの方がいいんじゃないかなと思います。ね。踏んで走った時にね、こう、ぐっと踏んで走った時に、パワーの上がり方がね、非常にいい感じがします。こちらの方がね。はい。そんな感じで、の2つのチェーンリングの紹介でした。ではですね、今回の動画、面白かったな、参考になったなって方、ぜひ、グッドマーク、よろしくお願いします。チャンネル登録まだの方、よろしくお願いします。では、バイバーイ。アニマルランドでは他にもいろんな動画、こんなのやこんなの配信しています。チャンネル登録はこちらまで、ぜひ。